どこで遊ぶ。まあ行ってからなんですけど、まあ、移動も長いし、しっかりコンディションを整えながらいい状態で初戦を迎えたいと思います。そうですね、まあ、一発目なんで、しっかり、まあ、勝ち点1でも最低1でもしっかり持って帰ってきていい出だしにしたいと思います。まあ、アウェーで向こうの気温が夏ということで、すごいコンディション的にも難しい試合にはなると思うんですけど、しっかり初戦を勝って、ACL まず突破をかけないといけないと思うんで、決勝トーナメント、大事な試合になるかなと思うので勝って帰りたいなと思ってます。まあ、アウェーでちょっと来れない方も多いと思いますけど、しっかりホームの試合につなげれるように、突破かけれるようにチーム全員で、アデレベで戦ってきます。